ます。はい、入って。グッボイ、すいません。はい、あの検疫探知犬がお荷物に反応したんですけれども、はい、中にお肉とか食べ物入っていますか？あ、お土産でソーセージ買いました。そうしましたら、あちらの検査カウンターまで検査していってください。ありがとうございます。お肉製品って入っていますか？あ、ソーセージ買いました。はい、美味しいんだこれ。すいません、リュックサック取らせてください。はい、あの、はい、ぐー、すいません、リュックの中にお肉って入っていますか？いや、入ってないですよ。あのお肉を見つける検疫探知犬があのリュックに反応していて、中身を確認させてほしいのですが。いや、入ってないですよ。じゃ あの入ってないことを念のために確認させてください。いや、ですから入ってないですって。え、じゃあ何が入ってないですか？いや、だから入ってないですって。入ってないことを。いや、ああ、もういいよ。おはようございます。おはようございます。誰かドリアン持ってきてます？すいません。うわー、チワワだ。かわいい。うわ、トイプードルだ。うわー、かわいい。ビーグルだ。ビーグルか。皆さんどうも、こんにちは。高橋研修の白石です。動物研究所の岩永です。はい、動植物研究探知犬のアルバートです。アルバート君、ありがとうございました。すいません、今日は制服まで行かせていただいて。ありがとうございました。動物研究所っていうのは具体的にどういうことをしてるんですかね？海外から、家畜の病気が入り込まないように水際対策を行っています。あ、なるほどですね。外国から持ち込まれる肉製品からその病気とかが入ってこないようにってことですよね？はい、そのためにはい、検疫探知犬を使っています。なるほどですね。はい、まあ、成田空港で撮ってますよ。はい、探知できた時は内心めっちゃ嬉しいっていうのはあの肉製品の持ち込みはない方がもちろんいいんですけど、はい、ってことですよね。はい、アルバート君とはいつも見つけるための訓練してるからですね。はい、そうですね。こう訓練の成果が出たっていうのが。なるほどなるほどなるほど。はい、内心は喜んでるかもしれないです。すいません。ドッグフードを食べがちっていうのは、いや、これ絶対真似しないでください。真似しないでください。あの普段やっぱすごい嬉しそうに食べるのでなるほど、どんな味がするのかなってすごい気になりますねで、旅客の方にこうソーセージ投げられたりとか、まあ、ちょっと言い争い的なのになることはあるんですね。ありますね。やっぱりこう、これ持って入れないです、いやいやっていう口論になってしまうことはあります。そうですね。あの外国からほとんどの肉製品って持ち込むことができないんですけど、やっぱり知らずにお土産とかで買われた方とかは、まあ、もしかしたら家族の方のためにとか買ってきた方はですね、やっぱりってなっちゃう時もありますからね。はい、気をつけていただけるとよろしくお願いします。匂いに敏感になるっていうのは岩永さんがってことですかそうですね、まあ、私はじめハンドラーはみんなそういう経験があるんじゃないかとなるほどですねアルバートの影響を受けて。そうです、なんか匂いを嗅いで確かめたくなってしまいますそうなんですね。ビーグル慣れしすぎてるっていうのは、まあ、なんとなくわかりますよ仕事ですからね。そうです。だってアルバートは仕事上でのパートナーですからね。はい、あんまりそういうペットショップでそのかわいいみたいなそういう対象では見ないあ、ビーグルここにもいるんだってなるほどですね探知犬にはいつも感謝ですね。それはありがとうございます。この動画見てる方も、はい、農林水産省の職員って知らない可能性は結構ありますからあの僕らあの、はい、まあ、僕らじゃないですけど、僕と同じ農林水産省の職員ですので、ここに書いてあります。覚えてください。はい、ぜひよろしくお願いします。